あ、いたね。お、食った。あして。あ、お、食った。あして。あ、いるんだけどな、そこに1、2。そこに、あ、うん。1、2。うん。で、あそこに、あれ？ 3、4。そこにも。めっちゃいるよ。いるけどだね。うん。お、ちょうどカメラの前に来た。いるね。あら、逃げてる、やっぱり。誰だろうん。動き回ってる様子がないかう？ら。うん。休んでる。休んでるわ。めっちゃいる。めっちゃいる、めっちゃいる。5匹ぐらいいる。この木の動きに。木のあ、形に。よっ。
10匹以上いるぞ。1匹でもって。逃げてる。うん。めっちゃ綺麗だな、ここ。はい、来た。あマジか。はい、来た。あはい、来た。あマジか。マジか。いやー、ちゃんとかかってなかったかな。でも結構いい感じの勢いで合わせてたけどね。そうだよね。うん。口にあんまりしっかりかかってなかった。かもしれない。いや、前な、そう、引っかかりそう、そこで。ナイス。うん。もう一回。大きいのいっぱいいるな。
でもなんか体に当たった感あったな今。体に引っかかってうんギュッて。うんででっかいあいつ。あー逃げた。かかった。ナイス。巻いて巻いて。うん。あー逃げた。かかった。ナイス。巻いて巻いて。あー逃げた。かかった。ナイス。巻いて巻いて。ナイス。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。でかっ。うわ、かっこいいオスだね。めっちゃほっぺ赤い。これあれっていうの？婚姻色？うん。めっちゃ綺麗やん。釣れた。すげえ。いやナイス。めっちゃ綺麗だな。うん。お今最後のやつ見に来たな。うん。
ナイス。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 うん。これまたかっこいいオスですね。いいね。釣れるね、ここ。うん。いっぱい。いっぱいいる。まだいる。まだ全然。10匹ぐらいだまだ。すごいうようよいるよ。うん。釣れました。ちゃんと口にかかってる。うん。巻いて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 。ああやばい。巻かれた。うん。もう一回。うん？あんまり大丈夫。結構でかい。
オスだね。でかいでかい。あ、負けて。ナイス。すげえかっこいい。暗い。またオス？うん。かっちょいいオス。オスいっぱいいるな。うん。暗。今、パパッとリリースしちゃう。暗いから。